俺が間違いまではいかないけど、それはいいんじゃないと思うことはいいんじゃないって言うわ。おい、おい、やっていきまーす。意外とうまそうでしょ。日曜日やったらマッチングすんだろ、頼む。何ブラックジョークのつぶやきられてるって。めっちゃ物議を醸してるじゃん。置いといてみよう。ブラックジョーク禁止ワードじゃないって別に。あれさ、俺昨日見たんだよね、あのツイート。俺は単純にジャルル氏またやってなと思ったら、また暴れてなと思って、ね、なんかブラックジョークって世の中にめちゃめちゃありふれてるし、そもそもなんで相談したっていう感じだし、ブラックジョークってまあいい悪いじゃなくて世の中にあふれてるから、言うか言わないかの問題だと思うの。それ面白いと取るか取らないかの問題だと思うのね。俺も笑っときゃいいと思うけどな。相手が不愉快ならダメでしょ。まあ不愉快ならダメだと思う。不愉快ならまあそのコミュニティから俺は抜けちゃえばいいと思うし、配信のために作ったコミュニティの中で相談して、いや、俺は、いや、笑えんけど別に俺は言うか言わないかは別として、なんか人がやってるエンタメとして好きか嫌いかで言うと好きなんだよね。俺ああいう映画全然見るし。俺別にやと思うけどな。おや、ちょっとまずいかも。おや、ちょっとまずいか。スタメやと親バカにされたら怒んねえよ、俺。俺の母さんとか乳がんだし、じいちゃんとか死んでるし、別にそのことばかりされても怒んねえよ。だって怒っちゃったことだもん。だから二人の問題だしさ、俺はなんかね、俺は綺麗になりすぎてるから、そっちしか受け入れられない人が多いのかなって単純に思う。それも、エンタメまで言うとまた変な言い方になっちゃうけど、笑い飛ばせばいいやんとは思うよ。そういうことがあっても。で、それがなんか刺さっちゃって、ショックだなってツイッターに書いてこうなったんでしょ。許せないことはまあしょうがないじゃん。シャールさんの日頃の行いが悪いから燃え広がる人で怖い。もう燃え広がることなのかな。単純に俺は昨日なんかその燃え広がる前のツイートを見て、あーシャールさんやってんなーと思ったね。俺からしたらもはやいい連携にも見えるし、シャールした白髪の人のね、だってやだもん。だってこのまま綺麗になりすぎてやだもん。生きにくくなってくもん。俺が間違いまではいかないけど、それはいいんじゃないと思うことはいいんじゃないって言うわ。いいんじゃない別に。合わない人っていうのはそこから去っていけばいいんだって。だただそれだけだと思うよ。ただそれだけ。なんかそれが過激すぎるとか、まあそういう意見もあるのわかるよ。その意見がわからんとは言わん。そういう意見は絶対あると思う。ありと思うかありと思わないか人の勝手でさ、ありじゃないっていう意見の方が通りやすいじゃん、ぶっちゃけ。それを受け入れまくってたら俺は生きにくいかのことになっちゃうから、それはいいんじゃないのって言ってるだけだから。オッケー。いやこれはいや、それいけんのか。いけないだろお前。敵のダブルキル。マジかよ。だからね、ゾウ先輩の配信見てるとね、あのカーサスっていうジャンプすげえ簡単そうに見えるんだよな。おい、ボイムつけるタイミング間違ったな。ツイッターを開かないで配信を始めたのがミスだったな。あおじゃあ帰ろう。あ、なんかディバニーの来てたな。なんか送られてきたわ。
よ。ティファニーのものって初めて手にするわ。メルカリで売ったら高そうだけどな。普通に高そう。ティファニーだもん。ティファニーってなんか結構そこら辺あるからさ、俺そうでもないと思ってたの。ティファニーってブレスレット1個20万とかするからね。みんなティファニー、なんかティファニーのプレゼント嬉しい嬉しい。あとティファニーってそんな買えるもんだなと思って。マージャンパイは別格だから。お前マージャンパイ何円するか知ってんのか。なるほどね。文春おじさんの方が不快だわ。夜配信者頭おかしいから人の界隈に関わらないでほしい。シャルルハごめんなさいしな。アカデミー成功しそうな味方が倒されました。並行あれ並行しないでよ。シャルルシダメだって。ダメだよ並行しちゃ。こんなんで校長なんだからあなたが決めるんだよ。マジでいけない、マジでいけない。もう無理だ、もう無理だ、この試合はもう無理だよ。味方のタワーが破壊されました。ええ、まだシャルル氏は謝らないよ。シャルル氏はね謝らないよ。謝ってもらっちゃ困るから。謝るんじゃないよ、本当に絶対に謝るな。ね、単純に、まあ、コンテンツとしてありかなしじゃないかというと俺はありだとは思う話。そういう映画を見るか見ないかの話じゃない。ディフィート。アメリカではウィル・スミスの方が悪いって叩かれてるんだぞ。いやでもこういうの放置しとったらさ、ダメだよ、狭くなってくって。なんかこういうのって一回これでシャルシがすいませんごめんなさい申しませんってなると、そっちの流れの方が当たり前になって、もっと軽いやつも、お前それ言っちゃったんじゃない、あお前言っちゃったね、お前謝んないといけないんじゃないが始まって開花していくから。ホワイトすぎる配信が増えてもどうなんかなと思うけどね。今回の結果がちょっとなんかその相手が気にしてる状況になっちゃってるのかもしんないけど、それはあの人たちで解決してもらって。でもそういうなんかシャルル氏の発言かなり過激だとは思うけど、それ面白いと思う感性も悪くはないと思う。俺は君たちがそういうことを統制していったら、君たちが好きなツイッチのコンテンツも一つ潰れるかもしんないぞ。人を傷つけることは悪いことだよ、悪いこと、悪いことだけどね。でもそれが面白いとされてるコンテンツってたくさんあるやん、世の中って。軽いことところから言うとツッコミもそうよ。人のこと叩いてんだから、なんでやねんよ。そっから始まって大なり小なり、なんかそういうコンテンツって面白いと思うか思わないか人の自由だと思うから、俺はそういうのを統制しすぎちゃうとね、良くないと思うな。サさんが同じこと言われても笑ってごまかせますかってすげえ言われるけど、俺はすごい済ませられるんよね。俺はなんか母親がガンで、お前の母親がガンやんみたいな、もうちょい死ぬやんみたいな、おお言い過ぎ言い過ぎってなるから。だってなっちゃってんだもん、しょうがないやん。ほんとだよ、お前らこのハゲーみたいな、これあれも好きだろ。方向性で言うと同じだけどね、レベルは違うけど。そう、それは俺の感性だし、だから俺の感性を言っただけ。ステージなやめろ。違う違う、バグってると思うか思わないかって人の自由だし、誰かを見るときにさ、別にそのなんかその後その感性がバグってるかどうかって大切か。大親友だとしてもさ、配信とか関係なく感性が違ったらその人を拒絶するのかって言うと違うじゃん。別に感性が違うって当たり前なんだから、別にそこを受け入れようよ。まあでもそれ、その感性が違うっていうのを主張する掲示板なのか、ここは。だとしたら今の形は正しいのかもね。だから俺はただツイッターっていう掲示板にそれを書き込んだだけだから。で、俺的な感性で言うとね、感性の話が出たから、単純にそこを統制しすぎて、なんか誰も何も言わずに放置しておくと、おもろくなくなっちゃうなって思ったから言っただけだね、俺は。で、今回のことで、俺が、なんだこいつ、やっぱバグってんな、クソ野郎だなと思ったら、で、それで配信を見るのやめるんだったらね、もうそれはしょうがないことだし、あバグってんなでまた面白いと思ってくれるんだったら、それでいいし、みたいな。だから言うんだよね、俺は。
言わないが正解なことが最近多くなってきてるから、別に俺はおい、なんか言ってきたよね。迷惑はかけてない、いや迷惑かけてないわけじゃないけど本当にその白髪の人が悲しんでたらごめんねは言うべきやと思うけどその二人の話をしてて、どっちが悪いとかいう話をしてるんじゃなくて、配信に載ったコンテンツとして、別にありかなしかで言うとって話だから俺は。その二人の関係で、シャルル氏が傷つけたことを言いました。で、それがいいんですよ。シャルル氏傷つけていいよって言ってるわけじゃないよ。それを言ってるんじゃなくて、配信に載ったコンテンツとしては別にブラックジョークとしてなんか別におもろい方かなって思うだけ。俺は。これでわざわざって言われるのが意味がわからん。嫌な方向に行きかけてるんだったら行くなって言うだろうが。今日寝不足で顔パンパンにむくんでんだよな。体質でむくみやすいです。謝ってください。ちょっと待って。今俺にお前むくんでんなって言ったやつ誰？俺に今、むくんでるなって言ったやつ誰だよ。俺体質でむくみやすいんだけど。どう思ってんの？そこのところはどう思ってんの？ジョークか。びっくりしたよ。びっくりしたよ。